嬉しいです。ああ、この間の取材のやつだ。あなたに見られるとなんか恥ずかしいな。本当に？あなたにそう言ってもらえると嬉しいな。でも総選挙って毎年プレッシャーなんだよね。あの季節が近づくと胸が苦しくなるっていうか。特に私は毎年ずっと同じような順位が続いてて、どんなに頑張ってもこのまま上には上がれないのかなとか思っちゃったり。どうやったら上に上がれるんだろうって悩んでもなかなか答えが出ないから、もうお祭りとして楽しもうって考えるようにしたり。だから今年2位になれた時は本当に信じられなくて、夢を見てるみたいっていうか。こんなにたくさんの人に応援してもらって本当に幸せだなって改めて実感したし、だからこそ恩返しをするにはもう1位を目指すしかないなって。やばい、なんか語っちゃったね。恥ずかしいな。ありがとう。でも来年の総選挙の前にもう一つ1位になりたいものがあって。ねえ、私ってあなたの中では今何位かな？本当に？やびゃ、これって夢じゃないよね。